次は、ドラーズビズ東京モデラーの皆さんです。アフリカの風を東村山に届けてください。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。ジンバブエから来ましたマドラーズ・イズ・東京モビラーと言います。今演奏した楽器はこういう親指ピアノというンビラという楽器をこの黒とかの箱の中で指で弾いて演奏していました。ジンバブエにはショナというショナ族という人たちがいまして、その人たちが伝統的にこういう音楽を小屋の中でずっと一晩中歌いながらご先祖の精霊を呼ぶための儀式として演奏をしています。今のは「ハスンガイラ」という曲をやりました。メマムササという有名な曲なんですが、それにトライしてみようと思います。
ありがとうございます。この麦わの曲の特徴としては、3人いたらば時々違うフレーズとか違うリズムの音を混ぜて、それが組み合わさって一本の曲になるように。で、そういうリズムの違うものが組み合わさるポリリズムというアフリカの音楽の特徴でやっていくんですが、最後の曲はちょっとそのリズムが分かりやすい感じに頑張ってやっていこうかと思います。ヤマムサンゴとミヤマというのはヤブのことです。ヤブとか森の中の違うですか。ヤマは肉、ムサンゴはヤブです。ヤブの中とか森の中の肉という獲物という曲をやろうと思います。